クティブな滞在型リゾート。自然と建築が調和した空間で暮らすように過ごす。自然豊かな那須ならではのアクティビティの数々。スパークリングワインも楽しめるラウンジや色鮮やかなイタリアンビュッフェ。自然とつながる温泉と湯上がりラウンジ。リゾナーレ那須での滞在の様子をお届けいたします。那須塩原駅から無料送迎バスで約40分。リゾナーレ那須に到着しました。フロントロビーはピンク色基調でふんわりと優しい雰囲気。この奥にあるダイニングで個別にチェックイン手続きを行います。リゾナーレ那須には本館と別館があり、私は本館を選びました。全43室がコテージタイプまたは準汁作りなので、それも楽しみです。送迎バスに乗るときに預けたスーツケースはそのままお部屋に持ってきてくださるそうです。こちらが本日のお城です。ではお邪魔します。流行る気持ちを抑えて水回りから早速見ていきます。最近トイレと洗面台の仕切りがないお部屋も増えたように思います。こちらはお風呂です。温泉の大浴場があるのできっと利用しませんが、湯船が大きくて使いやすそうです。シャンプー類はオリジナルです。この時気づいていないのですが、両端に LED 照明があり、かなり明るくて便利です。基礎化粧品類はすべて揃っていて、リゾナーレオリジナルです。引き出しには歯ブラシやコップ、ヘアブラシなど。ドライヤーはリファです。下の段にはタオルが入っていました。なんと床暖房なんです。まずお部屋、コート掛けがあって、すごい。こちらの部屋は本館プレミアテラス。大きな窓が特徴の開放感にあふれたお部屋です。この部屋にした決め手は何といってもテラスなんです。これ開けるんだっけ。ちょっと開けるの後にしよう。テーマカラーとなっている緑は那須に生い茂る木々をイメージしているそうです。テーブル上に電源もあります。そして備品の数々です。テラス用サンダルも可愛いんです。特にこの後ろのワンポイントが結構好みです。このお部屋最高に気に入りました。カウンターテーブルの背後が収納になっています。こちらがパジャマ。もう一つの扉も開けてみます。カップ類やポットが収納されていました。カップ&ソーサーもスタイリッシュです。このグラスもシンプルでとっても素敵でした。コーヒーと紅茶、セイロンティーと、あといろいろワインを。ここに冷蔵庫が、これはお水以外は有料のやつですね。
窓は中央と左が開きました。テラスに入れてみます。お隣はメゾネットのお部屋のようです。お部屋でまったりしたいのは山々ですが、敷地内探索&ランジに行ってきます。この先はポコポコや別館に続いています。訪問したのは11月上旬で、紅葉真っ盛りでした。この先に見える建物がリゾナーレナスの象徴的な建物ともいえるポコポコ。季節や天候を気にせず楽しめる施設で、ブックカフェなども入っています。ここのアクティビティは明日楽しもうかと計画中です。マシュマロ焼き体験ができます。かわいいトラックを発見しました。別館に向かいます。チェックイン時は荷物はスタッフさんが届けてくれますが、チェックアウト時は自力なので、荷物の多い方は本館がいいかもしれないですね。EV 充電スタンドがありました。本館とはまた違った、こちらも素敵な雰囲気の別館エリアです。別館ラウンジに到着しました。ゆったりとくつろげるソファースペース。リードをつけていればペットも OK です。さまざまな書籍も並んでいます。ウォーターサーバーがあります。お部屋のピッチャーの水を入れることもできます。紅茶はアールグレーとイングリッシュブレックファースト。お菓子もらっていきます。他にコーヒーもあります。夜はアルコールの振る舞いもあります。コースディナーが楽しめるレストランはここ別館にあります。ちょこっとこの道が遠いかなとも感じました。以前同じように離れのみの広い敷地の星のや軽井沢では、敷地内をお願いすると車で移動ができたので、そんな仕組みもあったら嬉しいかもですね。レセプション近くにはショップがあります。このまま部屋に戻らずに、夕食時間までこの辺りでのんびりしていました。席まで案内いただきます。ビュッフェの他にテーブルに用意いただけるメインが2種類あります。そしてイタリア料理の冷菜や温菜が並ぶビュッフェ。ではビュッフェ見ていきます。
はコーヒー類とソフトクリーム、そしてデザートも充実しています。那須で人気のいとこのラスクもあります。テーブルに運んでいただくメインはなんと何度でもおかわり可能です。一番搾りの文字になぜかほっとしました。こちらはローストビーフ、そしてロースト野菜とチーズソース、そしてミニコチョイスの品々です。キリン一番搾りにしました。お疲れ様です。温められているチーズソースにロースト野菜をディップしていただきます。これが美味しい。そしてローストビーフもすごく美味しそう。柔らかくてお肉のうまみが凝縮しています。欧米のお客様もちらほらいらっしゃいます。おかわり可能と言っても言いづらいと思いかもですが、スタッフさんがお声掛けしてくれます。近くの席の方はおかわりしていました。旅先では和食っぽいのが多いので、こういったのも新鮮です。生ハムも本格的なんです。ワインにしても良かったかもですね。今思えばなんですが、メイン2つともおかわりしておけばよかったと後悔です。そしてビーフカレーとクラムチャウダーを少しずつ持ってきました。ただこうしていろいろ食べたいので、おかわりってなかなかできないんですよね。そしてなんか盛り付けがちょっといまいちなんですけども、デザートを持ってきました。盛り付けた時は綺麗にしてきたつもりだったんですけれども、お茶は梨と金木犀にしたのか、木いちごのルイボスティーにしたのか、どちらかです。ショコラオレンジ以外のデザート全部持ってきました。どれもクオリティが高いです。ソロ活欧米人の紳士もいらしていて、さすがの星野さんという感じでした。ごちそうさまでした。美味しかったです。そうなんですね。この可愛いお着物を受付に返却します。お部屋に戻ってきました。さすがに寒いのでテラスは朝に楽しもうと思います。レストランからの帰りがけ、スタッフさんにソフトドリンクのテイクアウトもできますよと言っていただいたので、お持ち帰りしてきました。床暖房も暖かいし、ソファーもめっちゃ落ち着きます。せっかくなのでちょっとあちこち座ってみます。ベッドサイドにも電源が集約されていて便利です。3名まで泊まれるのでベッドは3つあります。真ん中にドドーンと寝ようと思います。さて、お風呂の用意を持ちつつお酒を飲みにラウンジに出かけます。この橋を渡った先のポコポコに夜だけお酒を飲めるラウンジが登場するのですが、私は夕方に行った別館のラウンジが夜にだけオープンするフォレストナイトラウンジと思い込み、一人だと遠いな、熊怖いなと怪しげにダッシュで走って向かっていました。こういう時同行者がいると間違いに気づけたりするのですが、一人だとどうしようもないんですよね。そんなこんなでたどり着いた別館ラウンジ。お
つまみやグラッパ、スパークリングワイン、そしてリンゴとカモミールのハーブティー、レモングラスとルイボスのハーブティーがありました。コーヒーもあります。もちろんお目当てはこちらのスパークリングワイン。ラウンジでは無料でいただけるのが嬉しいです。本館の方にもラウンジがあれば本館の方がベストだなと思っていたので、ポコポコにお酒が無料でいただけるナイトラウンジがあるならやっぱり滞在は本館の方がおすすめですかね。この夏めっちゃ美味しかったです。さっきカウンターにあった謎のお酒グラッパとは何ぞやとググってみたところ、イタリア特産の蒸留酒でブランデーの一種とのことでした。クマが本当に怖かったので一気にガブ飲み爆食いしています。この辺りでの目撃はないとお聞きしましたが、連日の報道がピークの頃でかなりビビっていました。もうちょっとのんびり飲みたい感じですが、ダッシュで帰りました。コテージタイプのお部屋は特別感もあって嬉しいですが、移動などについてお部屋を決める前にしっかり考えた方が良いですね。そしてこのまま大浴場に寄っていきます。大浴場は先ほどのレストランの1階にあり、大人用や子供用の長靴、レインコートなどが外に常備されていました。ランドリールームと自動販売機があります。奥には電子レンジもありました。ソフトドリンクのみとなります。ビネガードリンクで一旦落ち着きます。大浴場にはタオル、アメニティ完備なので手ぶらで OK。 ドライヤーはリファでした。シームレスに内湯と外湯につながる空間でした。いいお湯でした。湯上がりどころにはビネガードリンクのほかアイスのサービスもあります。フレーバーは蜂蜜レモン味。今までの温泉地のサービスでは初のお味で、これすっごく美味しかったです。ウォーターサーバーもあり、お部屋のピッチャーの水がなくなったらここからいただきます。ではお部屋に戻ります。奥の部屋だと誰もそばを通らないのでより静かで快適。深夜の晩酌タイムです。ではお疲れサワーです。チェックイン手続きの際に不明点はあるかと聞かれたので、館内着でレストラン利用したりできるか聞いたところ、ワンピースタイプのパジャマのような感じなのでお外は寒いかと思われますと言われました。確かにこれで外歩いたら問題ですよね。床暖房が暖かくて素足でも OK でした。では寝ます。おやすみなさいませ。おはようございます。今更感もありますが、部屋着はこんな感じです。素材が分かりにくいので移動しました。ビジホにあるような薄いものではなくて、厚手のしっかりとした生地感です。壁紙の色とデザインがすごく素敵です。ただいま7時ちょい前、お散歩気分で朝ごはんへ向かいます。
木々が鮮やかに色づいています。席まで案内いただきます。はい。夜に座った席の隣で外がよく見える窓際、見てるだけでワクワクしてくるビュッフェ台。和食もあります。ではビュッフェを見ていきますね。このポリートミストはイタリア北部の郷土料理で、イタリア風のおでんやポトフのようなもの。このパン全部食べたくなりました。こんな感じで持ってきました。大きな窓から外の自然を眺められる特等席。初めてのポリートミストからいただきます。ポトフみたいな味で肉と野菜の旨味が溶け込んだ優しい味わいです。次は牛乳。牛乳は苦手なのですが、スタッフさんにおすすめいただいたのと、瓶が可愛いこと、取れたての牛乳なら美味しく飲めた経験があったことからチャレンジしてみることにしました。一口目は生クリームのような味わいですごく美味しいです。これはもう絶対食べるとすぐ決めたストロベリーデニッシュ。レベル高いです。牛乳は飲み進めるうちに最初の感動は薄れてきて、飲みきれるか心配になりました。洋の食事でも浅漬けは忘れないのです。牛乳はスタッフさんがテーブルを回っておすすめもされていました。これはチーズカレーパン。チーズとカレー絶対美味しいやつです。続いてチョコレートパン。小さめサイズなのでいろいろ食べられるのが嬉しいです。食事の部ごちそうさまでした。不思議な組み合わせで第2陣持ってきました。いとこのラスクにヨーグルトにいちごソース。デザートのように塩パンを持ってきました。そしてなぜか浅漬けも追加。そしてオレンジとリンゴで締めたいと思います。いちごデニッシュも追加すればよかったです。そしてコーヒーはお部屋でいただこうと思います。美味しかったです。ごちそうさまでした。テラスでコーヒー飲むのすごく楽しみにしてたんです。
チェックアウトは12時なので時間はたっぷりあります。さて、何からしましょうか。リゾナーレ那須では農業や自然に親しむ滞在を提供されているので、自然の中で朝食がいただけるアクティビティもあります。歩いているだけでも癒されます。アグリガーデンではその日の農作業を体験できるファーマーズレッスンもあります。こちらは長靴のレンタル。この日は2組のファミリーが農業体験をされていて楽しそうでした。外で栽培されているものとビニールハウスで栽培されているものがあります。もう一つの建物は何でしょうかね。こちらでは3つのアクティビティが楽しめます。花びらや葉っぱを使ったカード作りもできます。豊作を祈願するフィンランドのヒンメリ作り体験。設備が整っているのが星野さんらしくて良きです。親子連れはもちろんですが、祖父母とお孫さんという感じのご来館も多い感じがしました。オリジナルハーブティー作りができます。私はこれをやってみますね。レモングラス、スペアミント、ルイボス、ハイビスカスがあります。半々ぐらいを入れるのがおすすめとアドバイスをいただきました。まず手に取ったのはレモングラス。これを袋に入れます。もう一つはハイビスカスにしてみました。すごくいい香りです。ばらまかないように慎重に入れます。袋を閉じて出来上がり、簡単です。お湯を入れて2分ほど待ちます。かなり色が濃いめですね。外でいただくことにしました。かなりハイビスカスが強く出てる感じに仕上がっていました。いや、ほんと色づきが美しかったです。次にポコポコに来ました。焚き火でおやつ作り体験ができるので、外の焚き火でマシュマロを焼きます。一般的な多くの宿ではチェックインした日にいろいろ楽しめる企画があって、2日目は帰るだけということが多いとは思いますが、こちらは12時チェックアウトで毎日フルでアクティビティが楽しめるので、着いた日はゆっくりして2日目にいろいろ行動ということができるのが良きです。お子さんが雨の日に楽しめるこんなプレイエリアもあります。こういうのってワクワク感があってかなり楽しいんでしょうね。その後一旦お部屋に戻りチェックアウト手続きを行いました。スタッフさんが写真を撮ってくれました。駅までの送迎バスの時間まで1時間ほどあるので、再度ポコポコへ。
ブックス&カフェでのんびり待ちます。こんな感じのメニューラインナップです。カウンターで注文お会計後、席まで持ってきてくださいます。アイスでコーンを選ぶと手が塞がってしまうので、こういうスタンドで出してくれるのありがたいです。ちなみにブルーベリーチーズケーキシングル500円です。星野3系列で1人で泊まるときはソロ旅特別優待というプランがおすすめ。キャンセル不可、自然カード決済のみですが、通常プランよりなぜか1万7000円も安くなります。今回の費用はこんな感じになっております。無料送迎あり、アクティビティもたくさんで離れの床暖房付きの部屋、温泉には手ぶらで行けてご飯も美味しかったです。そしてスタッフさんの対応も気配りがさすがで居心地良かったです。自然と戯れるこういう滞在も良きですね。この後は送迎バスで那須塩原駅へ、そして一路仙台へと帰途に着いたのでした。最後までご視聴いただきありがとうございました。今回の動画はいかがでしたでしょうか。よかったらチャンネル登録、高評価、コメントにハイプ、そしてメンバーシップへのご参加お待ちしております。ではまた次の動画でお会いしましょう。